はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。今日も一日ご苦労さんです。ということでバイトちゃんのまかない作ります。お願いします。よ、今日はね、簡単にできる若鶏のトマト煮込みを作りたいと思います。材料はね、鶏のもも肉1枚と玉ねぎ1個、あの食べやすい大きさに切っといてください。あとおろしにんにくとトマトジュース、このちっちゃいの1缶、だいたい 200cc ぐらいです。あとこちら焼肉のタレとマヨネーズを、まあ、混ぜ合わせたものを使って味付けします。じゃあ作っていきます。はい、フライパンに油をひいて、あのおろしにんにくを小さじ1杯ぐらい入れてください。あのこのまんま軽く弱い火で炒めて、にんにくの香りが出てくるまで少し炒めてください。ここでにんにくの香りが出てきたら、鶏もも肉を焼いていきます。軽く焦げ色がつくぐらいで大丈夫です。表面だけさっと焼いてください。全体的に、はい、あの鶏肉がの表面がこんな感じで炒まってきたら、玉ねぎも入れて全体的に油が回る感じで炒めてください。こっからトマトジュースを入れてトマト煮込みにするので、全然火が入ってなくて大丈夫です。鶏肉はまだほとんど生の状態です。中は一回全体的に混ぜ合わせてください。ここで玉ねぎに油が回ったら、先ほどのトマトジュースを全部入れます。そしたら全体的に混ぜ合わせてください。あとここに先ほどの焼肉のタレとマヨネーズを混ぜ合わせたものを加えてください。そして全体的に混ぜ合わせたら、この煮汁が半分ぐらいになるまで強火で一気に煮込んでいきます。そしたら出来上がりです。はい、こんな感じでトマトのジュースが半分ぐらい丸まで煮詰めてください。ちょっととろみが出てきます。ここまでできたら鶏肉にも火が入ってると思いますし、玉ねぎも柔らかくなってると思います。はい、完成です。あとは盛り付けるだけです。はい、盛り付けたいと思います。今回はね、トマトジュースとマヨネーズとも焼肉のタレを使うんで、ほぼ味付け不要です。もう勝手に味付いてるんで、美味しいのは間違いないです。自分のお好きなマヨネーズと焼肉のタレを使ってください。あとはトマトジュースに混ぜて煮込むだけなんで、めちゃめちゃ簡単です。まあお好みの具材でね、マッシュルームとかも入れてくれたら綺麗に豪華に見えるんで、まあ一応うちはこんな感じです。まかないなんで大して何も入ってません。鶏と玉ねぎだけです。まああとは上にトッピングでネギでも乗っけといたら完成です。はい、完成しました。今日のまかない、若鶏のトマト煮込みです。もう焼肉のタレとマヨネーズとトマトジュースでできるんで、めっちゃ簡単です。じゃあ今日頑張ってくれたバイトちゃん、食べてください。はい、いただきます。いただきます。いや、うまいはずなんやけど。いや、美味しいでしょ。いや、これはもう間違いなくうまいやつ。間違いないやろ、はい、ほらうまっ。わかる？もう。ということで、あれやで、
誰かに美味しく作って食べてもらおうっていう気持ちが大事やから、うん、私はまかないももう手抜いてませんので、今日もお疲れ様でした。ありがとうございます。ということで今回も人を喜ばせる料理を作ってみました。これからも簡単な料理をどんどん作っていきますんで、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。